たった数日で常識がすべて壊れた。フランス・リヨンに暮らすマルクは、仕事に追われる毎日を送る中で、若い頃から心に抱いていた夢がありました。それは、日本を家族と共に旅すること。やがてその夢は、妻と娘たちを巻き込んだ家族の挑戦へと変わっていきます。そして訪れた日本、そこには、静けさ、丁寧さ、そして人の温かさに満ちた日常がありました。今回は、そんな一家が旅の中で出会った驚きと感動、そして人生観の変化を描いたお話です。フランス南東部、古都リヨン。その町の郊外にマルクという男性が暮らしていました。彼は保険会社に勤める管理職です。彼の毎日はまるで時計仕掛けのように繰り返されていました。朝6時に起床し、スーツに着替えて電車に乗る。会社では次々と降ってくる書類と電話に追われ、帰宅はいつも夜遅く。妻のソフィーも地域の総合病院で看護師として働いており、共に忙しい日々を過ごしていたのです。彼には2人の娘、クロエとジュリーがいますが、家族の時間は週末にほんのわずか取れるかどうかでした。今回はフランス人一家が日本を旅する中で価値観を揺さぶられた体験のお話です。外食もままならず、平日の会話は必要最低限の連絡事項ばかり、そんな生活が何年も続いていたのです。けれどマルクには、ずっと心に秘めていた一つの夢がありました。それは若かりし頃、大学の図書館で偶然手に取った日本の職人文化を紹介する記事がきっかけでした。そこには、同じ木の器を何十年も作り続ける老職人の姿がありました。機械ではなく、手で時間をかけて一つ一つ仕上げていく工程。長い時間をかけることで技術には深みが生まれるのかもしれない。マルクはその記事を読みながら、そう思ったのを今でもはっきりと覚えています。ですが、若い彼には旅費もなければ、時間の余裕もありませんでした。就職し、結婚し、家族を支える責任が増える中で、その夢は静かに胸の奥へと沈んでいったのです。そんなある日曜日の午後、庭先でコーヒーを飲みながら、マルクはソフィと他愛のない会話を交わしていました。そこでソフィがふと口にしたのです。ねえ、あなたがずっと言ってた日本、みんなで行ってみない？その言葉は、何気ない口調だったにもかかわらず、マルクの心に強く響きました。目の前の現実は変わらなくても、今なら何かを変える一歩を踏み出せる、そんな前向きな思いが、彼の中に静かに芽生えたのです。そして、ようやく迎えた旅立ちの日、マルク一家は、リヨンの空港からパリを経由し、およそ12時間のフライトを経て、成田空港に到着しました。最初に彼らの五感を包み込んだのは、静けさでした。空港の到着ロビーには大勢の人がいるはずなのに、耳に届くのはスーツケースの転がる音と、案内アナウンスのみ。誰もが落ち着いた足取りで歩き、無駄な会話や騒ぎ声がまるで聞こえてこなかったのです。その異質さは、フランスの空港とはまるで別世界のように映りました。ここは本当に公共の場なのか？と、マルクは思わず目を細めました。しかしそれは、日本では当たり前の風景だったのです。成田から東京市内へ向かう電車の車内でも、同じ印象が続きました。混み合った通勤列車にもかかわらず、誰一人として大声で話す者はいません。スマートフォンを見つめる人、本を静かに読む人、目を閉じて眠る人、そのすべてが他人に迷惑をかけない、という無言の合意のもとに成立しているようでした。クロエはそっと、マルクの袖を引きました。なんだか瞑想してるみたい。その一言に、マルクは笑みを浮かべながらも、深くうなずいたのです。次に彼らを驚かせたのは、東京の街並みでした。地下鉄を降り、地上に出ると、すぐに目に入ったのは渋谷の交差点。無数の人々が一斉に横断歩道を渡っていく様子に、圧倒されるような感覚を覚えました。それでも、道は不思議なほど整然とし、人並みはぶつかり合うことなく、誰もが周囲に気を配って歩いています。足元を見れば、驚くほど綺麗な路面、
ゴミ一つ見当たりません。それだけでなく、目を凝らしても、公共のゴミ箱は、ほとんど設置されていないのです。なぜこんなに綺麗なんだ？マルクは疑問を抱きながら、やがて気づきました。この町は、誰かが掃除してくれる場所ではなく、誰も汚さない場所なのだということに。その日の午後、一家は浅草へと足を運びました。雷門をくぐり、仲見世通りに入ると、伝統的な店が並び、人々の行き交う姿に活気が満ちていました。けれど、そこにも秩序は保たれていました。人が多いにもかかわらず、列を守り、譲り合う姿勢が自然と浸透しているのです。どこか懐かしく、でもこれまで体験したことのない感覚でした。焼き団子を頬張りながら、ジュリーがぽつりとつぶやきました。ここって全部映画の中みたい。彼女の小さな声に、ソフィーも思わず微笑みました。歩き疲れた一家は、路地裏にある定食屋に入ることにします。英語はほとんど通じませんでしたが、おかみさんはにこやかに身振りで案内し、メニューを説明してくれました。木のカウンターに並んで提供されたのは、サバの味噌煮、豚汁、漬物、そして真っ白なご飯。それを一口食べたとき、マルクは驚きに目を見開きました。調味料でごまかすのではなく、素材の味が前面に出ている、塩加減も甘みも、すべてが絶妙に調和しているのです。料理だけではありません。食事の後、おかみさんは深々と頭を下げ、お礼とともに手を振ってくれました。そして、マルクたちの姿が見えなくなるまで、ずっと見送ってくれていたのです。その瞬間、マルクは改めて感じました。この国の丁寧さは礼儀ではなく、生き方そのものなのかもしれないと、その夜、東京のビジネスホテルに戻ったマルクは、窓からきらめく夜景を見つめながら静かに思いました。今日はたった一日で多くの価値観が変わった気がする。整った街、黙する人々、心のこもった挨拶、そして素材を生かす料理。日本で出会った当たり前の一つ一つが、まるで文明の結晶のように輝いて見えたのです。東京での滞在を終え、マルク一家は次の目的地である京都へと向かいました。移動手段は新幹線、フランスの TGV に慣れている彼らにとっても、この列車は特別な存在でした。改札を通り、案内板に表示された時間通りにホームへと向かうと、両単位で現れた銀色の車体が静かに滑り込んできます。その静けさに、マルクは思わず息を飲みました。まるで空港の滑走路に降り立つジェット機のようだ。車内もまた、驚くほど静かでした。誰もが自席に座り、携帯電話での通話は禁止され、車内放送も必要最低限。マルクはしばらく無音で車窓を見つめていました。視界に流れる山々や田園風景は、都市の喧騒とはまるで異なる、柔らかさを持っていたからです。やがて京都駅に到着し、一家は宿泊先へと荷物を預け、早速街歩きへと出かけました。まず向かったのは、金閣寺、金箔に包まれた美しい楼閣が静かな池に移り込み、風も音を立てずに通り抜けていきます。その場に立つだけで、心がスーッと落ち着いていく感覚、マルクは、あえて言葉を飲み込むことにしました。何かを語るよりも、ただ感じることに意味があるように思えたからです。その後訪れた銀閣寺では、苔むす庭と木漏れ日の織りなす陰影に、黒絵が立ち尽くしていました。パパ、ここにいると時間が止まったみたい。そうつぶやく娘の横顔は、東京に着いた初日の興奮とはまた違う、どこか落ち着いた表情をしていました。マルクもまた、自分の心の中に変化が生まれていることを感じていました。予定をこなす旅から、時間を味わう旅へと、何かが静かに移り変わっていくのです。次の日、一家は奈良へと足を伸ばしました。広大な奈良公園では、人慣れした鹿たちがゆっくりと歩いており、ジュリーは、その背中を不思議そうに見つめていました。東大寺の大仏殿に足を踏み入れたとき、空気が一変します。荘厳な静寂と木の香り、ひんやりとした空気、巨大な仏像を見上げながら、マルクは言葉を失っていました。これが数百年、ずっとここにあったのか。
そう思うだけで、時間のスケールが揺らぐような感覚に包まれたのです。その夜、一家は京都の町屋に宿泊することになりました。昔ながらの木造建築、廊下を歩けば、ぎしっと音を立てる床板。障子越しに差し込む月明かりが、室内を淡く照らしていました。畳の上に並べられた布団に入りながら、ジュリーがぽつりと囁きました。パパ、なんかここにいると心が静かになる。その言葉を聞いたとき、マルクは深く息を吸い込み、天井を見上げました。すぐには言葉が出てきませんでしたが、その沈黙こそが、この旅の本質を物語っているように感じられました。美しい景色も、立派な建築も、人々の礼儀正しさも確かに素晴らしい。けれど今、彼らの心に最も深く残っていたのは、目立つ景色や派手な体験ではなく、ただ落ち着いた時間そのものでした。慌ただしい毎日を過ごしていた頃には、見過ごしていた心の余白。それが、ここでは確かに存在していたのです。京都での滞在を終えたマルク一家は、次の目的地、広島へと向かいました。日本の旅程の中でも、最も静かな問いを投げかけてくる場所でした。新幹線で数時間、瀬戸内海沿いに広がる町に到着すると、マルクたちは、まず平和記念公園へと足を運びました。そこには、崩れたままの鉄骨を晒す原爆ドームが静かに立ち続けていました。観光客の姿は多いものの、どこか皆、言葉を慎んでいるように見えます。マルクもまた、無言のまま建物を見上げていました。これが現実だったのか。その場に立つだけで、空気の重さが変わったような感覚に襲われたのです。続いて訪れた平和記念資料館では、戦争の悲惨さを物語る写真や遺品、手紙が静かに展示されていました。焼け焦げた衣服、小さな水筒、黒く染まった壁の一部、どれもが確かに誰かの人生だったことを思い知らされます。展示を見終えた後、ジュリーは手をぎゅっと握りしめながら、ぽつりとつぶやきました。こんなことがあっても、まだ誰かを恨まずにいられる国ってすごいね。その言葉に、ソフィーは何も答えず、娘の肩をそっと抱き寄せました。言葉よりも、沈黙の方が深く届く時がある。この街の空気は、それを教えてくれていたのです。広島を離れた翌日、一家は旅の締めくくりとして、とある小さな島を目指しました。目的地は、瀬戸内海に浮かぶ小豆島です。観光地として知られる一方、島の静かな暮らしに魅了されて、移住する人も多いこの島を訪れようと思ったのは、マルクが以前 SNS で見たある動画がきっかけでした。動画には、外国人夫婦が古民家に移り住み、地元の人々と共に畑を耕しながら生活する様子が映っていたのです。その映像越しに感じた時間の緩やかさがずっと心に残っていました。港からフェリーに揺られて到着した小豆島は、思っていた以上に穏やかな空気に包まれていました。古びた木造の家々、緩やかな丘に広がるオリーブ畑、そしてすれ違う人が皆、笑顔で挨拶してくれる温かさ。宿泊先は、築100年を超える農家民宿でした。出迎えてくれたのは、70代の穏やかなご夫婦。玄関で靴を脱いだ瞬間、木の香りと土の匂いがふわりと鼻をくすぐります。いろりのある部屋に通され、夕食までのひとときを家の周りを散策して過ごしました。眼下には、陽光に照らされた瀬戸内の海が広がり、遠くで鳥のさえずりが響いています。ここには何もない。でも、それがいい。マルクはそう感じていました。夜になり、夕食の時間、テーブルには、地元の野菜を使った煮物、味噌汁、ぬか漬け、そして採れたての山菜が並びました。どれも素朴ですが、心と体にじんわりとしみるような優しさを感じさせてくれました。夜、布団に入ったジュリーが静かに言いました。パパ、なんかね、この島では時間がゆっくり進んでる気がするよ。マルクは返事をせずに微笑み、わかるよ。とだけ答えました。時計の針では測れない時間、それを娘が感じ取ってくれたことが何より嬉しかったのです。翌朝、鶏の鳴き声で目を覚ました一家は、宿のご夫婦が用意してくれた朝食を囲みました。畑で採れた野菜、
手作りの味噌、炊きたてのご飯、会話は少なくても、食卓には穏やかな空気が流れていました。それだけで、十分に満ち足りていたのです。港へ向かう道の途中、マルクは立ち止まって古民家を振り返りました。旅の中で繰り返し感じた問いが、また胸に浮かびます。本当の豊かさって何だろう。物の多さ、速さ、効率、それが豊かさだと信じてきた自分に、今はもう少し違う答えが見え始めていました。小豆島での時間が教えてくれたのは、急がないこと、比べないこと、そして、すでにあるものに満足することでした。いよいよ日本旅行も終わりを迎えます。マルク一家は、瀬戸内の島から成田空港へと戻り、再び長いフライトに身を委ねて、フランスへと帰国しました。到着したリヨンの空は、どこか以前より色を失って見えました。けれど、それは街が変わったからではなく、自分たちの目が変わったことの証だったのかもしれません。日常はすぐに戻ってきます。通勤電車、仕事のメール、洗濯物の山、娘たちの学校生活、けれど、その中には確かに旅の記憶が生きていました。その中で、ソフィーもまた変化の兆しを見せていました。看護師として働く中で、患者一人一人に向き合う姿勢に意識が向くようになったのです。ありがとうの一言に込められた重みを日本で学んだのかもしれません。そしてマルク自身も変化の波の中にいました。ある日曜日の夕暮れ、公園を歩きながら彼はぽつりと口を開きました。俺、会社を辞めようと思ってる。突然の告白にソフィーは一瞬驚いたようでしたが、やがてゆっくりとうなずきました。予感はしてた。でも、それがあなたらしいと思う。マルクが望んでいたのは転職ではありませんでした。効率や昇進を目指して働き続ける日々から、もっと生きることそのものを大切にした人生へ。小豆島での時間が、そうした生き方を現実にできると教えてくれたのです。しかし、当然のように、周囲からは様々な反応が返ってきました。特に同僚たちの冷ややかな言葉には、マルクは苦笑するしかありませんでした。それでも彼は、静かに後悔したのです。旅が観光で終わるか、人生を変えるかは、その人次第だと思うよ。自分たちの旅が特別なのではなく、同じような感動を世界中の人々が抱いている。それを知ることが、また一つの励みになったのです。特に近年、リモートワークや生き方の多様化が進む中で、日本という国が持つ静かな力に気づく人は、確実に増えているようでした。例えば、移住支援を行う地方自治体では、英語での生活サポートや文化体験の整備が進められています。小豆島にも、海外からの長期滞在者が少しずつ増えているそうです。誰かの旅が次の誰かの人生の再出発につながる、そんな連鎖が、今この瞬間にもどこかで起きているのかもしれません。そして私たち一人一人にもできることはあります。旅先で誰かに道を教えること。心を込めてありがとうと伝えること。自分の文化を語ること。そんな些細な行動が誰かの価値観を動かすきっかけになるのです。マルク一家が経験したこの旅もまた人生の扉を開く小さな鍵の一つでした。派手な演出も大きな事件もなかったけれど、確かに彼らの中の生き方を変えたのです。旅とは移動ではありません。気づきの連続であり、自分自身と出会い直す時間、そう言えるのではないでしょうか。日本を訪れたことで、マルク一家はただの旅行を超えた体験をしました。静けさの中にある豊かさ、人との距離感、そして丁寧に生きるという価値観。それらが彼らの人生に静かに影響を与えたのです。あなたなら、どんな場面で心が動きますか？ぜひご意見ご感想をコメント欄で教えてくださいね。1000万人の外国人研究者が驚愕。日本人の記憶力と漢字の秘密とは？世界でも1000万人以上が漢字学習を含めた日本語習得に取り組んでいるそうです。しかし、世界中の日本語学習者が漢字の習得にはとても苦労しており、
日本人だけが使いこなせる驚愕のシステムだと受け止められているようです。一体どんな驚愕な出来事が起こったのでしょうか？早速、最後までご一緒に見てみましょう。ジェームズさんはアメリカから日本に来て数年にわたり日本語を学んでいます。日本の文化に対して非常に興味を持っており、仕事の関係で日本に滞在しているのですが、最初から日本語を習得することに熱心でした。しかし、特に彼が苦労したのは漢字でした。日本に来たばかりの頃、友達と居酒屋に行った際、壁に掲示されているメニューを見て、美味しそうな料理名が漢字で、たくさん書かれているのを見つけました。ジェームズさんは注文しようとしたものの、見たことのない漢字ばかりで意味がわからず、どうすればいいのか悩んでしまいました。友達が注文するのを待っている間、彼は思わず、どうして日本人はみんなこの漢字を自然に覚えられるのですか？まるで魔法のようですね。と尋ねたそうです。友達は少し笑いながら、私たち日本人は子供の頃から学校で少しずつ覚えていくので普通だと思っていたけれど、外国人にとっては不思議なんですね。と答えたそうです。さらにジェームズさんは驚いて、それに一つの漢字にいろいろな読み方があるなんてどうやって覚えているのですか？と聞いたそうです。確かに、日本語の漢字は単なる文字ではありません。例えば、生という漢字には、生きる聖書など、様々な読み方があります。一つの漢字が持つ意味の幅広さや文脈によって読み方が変わることは、外国人にとっては理解しがたいことかもしれません。ジェームズさんの驚きは、これだけでは終わりませんでした。多くの外国人が漢字を学ぶ際、日本語の習得とともに、その難しさや深さに直面し、どうして日本人はこれを普通に使えるのだろう？と不思議に思うことがあるようです。実際、日本で育つ子供たちは、小学校から中学校にかけて、ひらがなやカタカナと、共に多くの漢字を覚えていきます。小学校1年生から中学校を卒業するまでに、約2000字の漢字を学ぶことになります。これは日常的に使われる漢字として知られています。昔の寺子屋から現代の学校に至るまで、日本の教育は漢字を自然に身につけられるように工夫されてきました。日本人にとって漢字は幼い頃から身につけるものであり、当たり前に使えるものなのです。ジェームズが初めて日本語の教科書で目にしたのは、ひらがな、カタカナ、そして簡単な漢字でした。しかし、学習を進めるうちに、こんなに多くの漢字を覚えるのは無理だ。と感じるほど、学ぶべき漢字の数が増えていったそうです。彼にとって漢字は、日本の文化を理解するために、避けては通れない壁でしたが、その一方で、その複雑さや深さに魅了される部分もあったようです。このように、海外で日本語を学ぶ人々にとって、漢字は特別な存在でありながら、非常に難しいものでもあるのです。特に漢字の多様性は、外国人にとって大きな障壁となっています。しかし、そのためにこそ、研究する価値のあるテーマとも言えるでしょう。日本に興味を持つ外国人、例えばジェームズのような人々は、漢字に挑戦し、その複雑さに驚かされています。漢字の多様性は、単に文字の数が多いということにとどまりません。一つの漢字が複数の意味を持っていたり、使用する状況によって読み方が変わったりするため、外国人にとっては本当にそんなことがと思うようなルールがたくさん存在します。例えば漢字には音読みと訓読みという二つの読み方が存在します。音読みは中国から伝わった発音に基づくもので、訓読みは日本語の意味に基づく読み方です。このため、同じ漢字でも異なる文脈や単語の中で異なる読み方をすることが多く、学習者にとっては混乱の元となることがあります。ある日、ジェームズは一枚の写真を見つけました。その写真には、1月1日は日本の祝日です。その日は日曜日で、5日ぶりに雨が降りました。という2つの例文が載っていました。これは、あるアメリカ人が YouTube で、
日本語の難しさを解説していたもので、日という漢字に焦点を当てた内容だったそうです。ジェームズは、この漢字の読み方の多様さに、驚きを隠せなかったようです。たち、か、ひ、にち、り、など、一つの漢字にこれほど多くの読み方があるとは、信じられなかったとのこと。この日という漢字は、太陽や一日、日本を表すこともあり、日本語ならではの豊かな表現があるのです。彼は、こうした多くの意味を持つ漢字が、他にもたくさん存在することに、驚きとともに少し呆れていたようです。日本人は一体どうやってこんな漢字を覚えているのだろう。と不思議に思ったそうです。さらに、日本語の複雑さは、単に書き方や意味が多いだけではありません。文字を書く順番や画数も、日本語を学ぶ人にとっては悩みの種です。例えば木という漢字は4本の線で書かれますが、書き順が決まっています。同様に間という漢字は12画もあり、画数が増えるほど外国人にとっては書くのが難しくなります。中には打のように30画を超える、とても画数の多い漢字も存在します。外国人の学習者たちは、こんなに複雑な漢字を目の前にすると、ただ記憶力に頼るだけでは、なかなか覚えられないと感じるでしょう。まるで暗号のようだと混乱するのも理解できます。漢字を使いこなすためには、形や読み方を覚えるだけでなく、その文字が持つ意味や文脈、さらには書き方の手順まで、すべてを理解しておく必要があります。ジェームズは他の外国人学習者たちとオンラインで交流しながら、生、花、木といった簡単な漢字でも、状況によって読み方や意味が変わることに驚いていたそうです。多くの外国人学習者も漢字を学ぶ中で同じような戸惑いを感じているようです。ある人は、一つの漢字が場面によって異なる意味を持つのがとても難しい。私たちの国の言葉では文字がそんなに多様な役割を果たすことはないから。と話していました。同じ漢字でも音読みと訓読みが存在し、さらに異なる文脈で異なる読み方をすることもあるため、学習者はその都度新たな知識を吸収しなければなりません。このように外国人が漢字に対して感じる異常さは、単に画数が多いとか、読み方がたくさんあるということだけではなく、日常の会話や文章の中で自由に変化する点にあります。外国人にとって漢字は様々な側面を持つ不思議な存在であり、日本語の深さを象徴しているのかもしれません。日本人にとって漢字を普通に使うことは当たり前のことです。この事実を知った外国人の学習者たちは、日本人の記憶力や言語能力に驚かされ、さらに日本の言葉や文化に興味を持つようになります。外国人が日本語を学ぶ際に最も驚くのは、日本の漢字教育のユニークさとその徹底ぶりです。多くの国では文字が記号のように扱われることが多いですが、日本では漢字を意味のある文字として、読み方や意味を含めて一緒に学びます。この意味のある文字を中心にした教育が、日本人の記憶力や言語能力の基盤を築いているのです。例えば、日本の小学校では漢字を単なる文字として教えるのではなく、それぞれの意味や使い方、組み合わせによって表現が豊かになることも教えています。小学校1年生では80字の漢字を学び始め、学年が上がるごとに漢字の難易度も上がります。このカリキュラムは、まるで階段を上るように、少しずつ漢字の知識を積み重ねて自然に使えるように設計されています。これにより、子供たちは成長するにつれて、日常生活で漢字を実際に使えるようになるのです。小学校での漢字の学び方は、他の国の文字教育とは全然違うのです。まず、一つの漢字を学ぶときには、書き順、意味、使い方、例文、読み方を一つ一つ丁寧に教えていく。例えば、生という漢字なら、生きる、生、生とか、いろいろな読み方があることを覚えて、命に関係する言葉として生きる、食べ物に関係する言葉として生物など、文脈によって違う意味があることを学んでいくのです。さらに、
子供たちには漢字のドリルや書き取りの宿題がたくさん出されて、毎日何度も練習を繰り返すことで、自然に漢字が頭に入っていくのです。それに、日本の教育システムは、ただ漢字を覚えるだけではなくて、実際に使えるようになることも目指しているのです。例えば、教科書に出てくる例文や、日常の出来事を書いた文章には、その学年で習う漢字が必ず使われているのです。そうすることで、子供たちは漢字がただの文字ではなく、意味を持つ道具なのだと意識していくのです。また、学校では頻繁に漢字のテストが行われ、特定の漢字を何度も繰り返し使うことで、記憶にしっかりと刻まれます。ジェームズをはじめ、多くの研究者たちは、日本人が小学校から段階的に漢字を学んでいく仕組みに驚かされます。特に彼らが印象に残ったのは、年齢が上がるにつれて、漢字がどんどん難しくなっていく点なのです。小学校の低学年では、身近で簡単な漢字が中心ですが、学年が上がるにつれて、画数が多くて意味がわかりにくい漢字が出てきます。小学校6年生までに学ぶ約1000字の漢字は、子供たちにとって生活に必要なものとされ、これをすべて学ぶことで、新聞やテレビでの一般的な読み書きができるようになります。そして、中学校に進学すると、さらに日常生活でよく使う漢字常用漢字を2000字以上覚えるのが目標になり、卒業する頃には、この常用漢字を使いこなせるようになっているのです。このような教育システムが確立された背景には、江戸時代からの教育が深く関わっています。当時、寺子屋という学びの場で、一般の人も読み書きや計算を学んでいました。江戸時代には、日本全国に寺子屋が広がり、基礎的な教育が行われたことで、一般の人も漢字を使って読み書きができるようになりました。寺子屋の教育方針も、現在と同じように、反復練習を大切にしており、何度も書き取りをすることで、漢字が自然と記憶に定着する仕組みでした。この反復練習が、現代の漢字教育にも受け継がれており、日本人がたくさんの漢字を当たり前に使えるようにした土台を作ったのです。外国人たちは、この歴史と教育方法を知って、日本の漢字教育の奥深さを感じずにはいられませんでした。さらに、日本の漢字教育には、漢字がどうやってできたのかとか、意味の由来を学ぶ授業もあります。例えば、峠という漢字は、山を登ることを意味するのですが、山、上、下という3つの要素から成り立っていて、山を越える様子が目で見てわかるように表されています。このように、漢字一つ一つに成り立ちがあり、まるで物語を含んでいるみたいです。このような教え方が、ただ文字を覚えるだけでなく、日本人が漢字の意味や背景まで理解して、使いこなせるようにしているのです。ジェームズは、この話を聞くうちに、日本の教育システムが、単に文字を覚えるだけでなく、文化を理解したり、考える力を育てたりすることにも、つながっているのだと感銘を受けます。日本人は文字を学ぶことで文化を理解し、歴史に触れているのだ。まるで漢字一つ一つが日本人の記憶や知識を構成するパーツみたいだ。と思ったそうです。日本では漢字がただの文字としてだけでなく、日本文化そのものを映し出す鏡のような役割を果たしているのです。このような教育を受けることで、日本人は文字をただの記号としてではなく、意味のあるものとして深く理解し、それを活かして日常生活や仕事にまで取り入れているのです。外国人研究者たちは、この教育システムに感心するとともに、自分たちがこのような体系的かつ徹底的な文字教育を受けていないことを実感し、驚きを隠せませんでした。日本の漢字教育の中で、外国人研究者たちの興味を強く引くのが漢字の成り立ちに触れる部分です。漢字は単なる文字ではなく、それ自体に意味や物語が込められており、自然や日常の出来事を絵のように表現しているものが多くあります。その中でも、簡易文字と呼ばれる漢字は、複数の要素を組み合わせて、一つの概念を表現する特徴があり、漢字の奥深さを象徴しています。例えば、久という漢字です。この文字は、ひとときという
2つの要素から成り立っています。木に人が寄りかかっている様子を表しており、そこで人が休むというイメージから、休むという意味が生まれました。日本人にとっては自然に使いこなしている漢字ですが、外国人にとっては、文字が絵のように意味を伝えるという点が新鮮で、驚きを感じる部分なのです。ある外国人は、日本の漢字はまるで絵のようにメッセージを伝えていると感心していました。また、非常に興味深いのが男という漢字です。他と力を組み合わせたこの文字は、田んぼで力強く働く様子を表しており、昔の日本における男性の役割を象徴しています。これを知った外国人たちは、ただの文字以上の情報が詰まっていると、感銘を受けるのです。このように楷文字には、その時代や文化が色濃く反映されており、日本語を学ぶ外国人にとっては、日本文化を垣間見る一つのきっかけとなります。さらに、民という漢字も、興味深い楷文字の一例です。火と月を組み合わせることで、明るいという意味を表現しています。これは、太陽と月が揃うことで、世界が明るくなるという発想から生まれたものです。二つが合わさって明るいという概念を形成するのは、非常にユニークで、日本人の感覚を反映していると感じられます。このような絵のようで象徴的な組み合わせが、漢字の一つ一つに物語を与えているのです。また、森という漢字も楷文字の一例です。木という漢字が3つ集まることで、森、すなわち広がる木々を表現しています。日本では、自然や風景を文字で絵のように表現する文化があり、外国人には漢字が自然の広がりや深さをそのまま伝えているように感じられるのです。漢字がそのまま日本人の自然に対する感覚や感性を表現していることに、日本語学習者たちは感銘を受け、日本語の奥深さを再認識するきっかけとなっています。ジェームズをはじめとする外国人の日本語学習者たちにとって、このような楷文字の存在は、漢字がただの文字ではないことを示す重要な要素です。日本の小学校では、このような成り立ちや意味の背景を学ぶ機会が多く、漢字が単なる言葉の記号としてではなく、文化や考え方と結びついていることを実感します。ジェームズも、初めて木と人を組み合わせて、休むという意味を表す休という文字に触れたとき、漢字が示すイメージの豊かさに心を奪われました。ジェームズは、はじめは漢字をただの暗号のように見ていたけれど、文字の成り立ちを知ることで、漢字一つ一つに日本人の文化的な考えや価値観が込められていることを理解した。と述べています。漢字の成り立ちを学ぶにつれ、ジェームズは漢字が単なる学習の対象ではなく、文化そのものに触れる機会でもあると感じるようになったのです。また、外国人たちは日本人が幼い頃からこのような漢字の成り立ちに触れ、自然と理解していくことに感心しています。日本の小学校では漢字の成り立ちを通して意味を学ぶことで単に文字を記憶するだけではなく、感覚として身につける仕組みが整っています。このように漢字をただ覚えるのではなく、生活の一部として理解するプロセスが日本人の漢字運用力を支えているのです。このようにして外国人研究者たちは漢字の複雑さに戸惑いつつも、その一つ一つに込められた意味や文化の豊かさに感動し、日本文化の一部としての漢字の奥深さを理解するようになっていきます。漢字は日本人にとって単なる文字以上の存在であり、世代を超えて受け継がれる文化の遺産として外国人に深い印象を与えているのです。日本語を学ぶ外国人にとって漢字の存在は避けて通れない大きな壁です。その一方で、その複雑さと奥深さに魅了され、あえて挑戦し続ける研究者も少なくありません。しかし、漢字の学習は想像以上に大変な道のりであり、多くの外国人がその途中で様々な苦悩や挫折を味わっています。ジェームズもまた、漢字学習において、数えきれないほどの困難に直面してきました。文章を作れますが、日本語では日常生活に必要な常用漢字が2000字以上も存在します。ジェームズは初めてその数字を知ったとき、思わず、
まるで果てしない海に出た気分だよ。とつぶやいたそうです。アルファベットで完結する言葉とは全く異なるこのシステムに、初めは圧倒されるばかりでした。さらに、同じ漢字が場面に応じて異なる発音になることに混乱し、一体どうすれば自然に使いこなせるのだろうか。と頭を抱えました。日本人は当たり前のように使い分けていますが、外国人にとってはその多面性が理解の大きな壁となります。ジェームズは漢字の学習に時間をかける中で少しずつそのルールを覚えていきましたが、それでも日本人のようにスラスラと読めるようになる日は来るのだろうかと、常に自分の学びの進み具合に疑問を抱きました。そんなジェームズの支えになったのが、漢字に関するオンラインコミュニティでした。ここでは、漢字学習あるあるとも言えるエピソードが日々投稿され、多くの外国人学習者が互いに励まし合っています。例えば、ある漢字の書き順を間違えたら、意味が通じなくなってしまったとか、書き取りで画数が多すぎて途中で諦めた、といった苦悩が共有され、共感の声が寄せられます。ジェームズも漢字学習の中で多くの失敗を経験しましたが、このような仲間の存在が支えとなり、挫折せずに学び続けるモチベーションになっていました。彼らが感じたのは、日本人の記憶力に対する驚きでした。日本人の多くは、子供の頃から何千もの漢字を覚え、自然とそれを使いこなしています。ジェームズは、この膨大な量の文字情報をどうやって記憶しているのかと疑問に思いましたが、日本の教育システムを知って、さらに驚愕しました。ジェームズをはじめとする外国人学習者たちにとって、日本語の漢字は、ただ覚えるべき情報ではなく、異文化の象徴としての特別な存在なのです。そして、漢字を学ぶたびに、その奥深さに魅了され続けています。たとえ困難でも、漢字の学びを通して日本の文化や考え方に触れられることが、彼らにとっての大きなモチベーションになっているのです。このようにして、彼らは互いに支え合いながら、少しずつ日本語の奥深さに触れていきます。彼らが日本人と同じように、スムーズに漢字を読みこなせる日は来ないかもしれませんが、それでも日本語を理解したいという情熱は尽きることがありません。漢字の複雑さと多様性に挑み続ける彼らの姿勢は、ある意味で日本文化への深い敬意と憧れの表れでもあるのです。最後に、この話を聞いた海外の反応をいくつか紹介します。漢字ってただの文字じゃなくて絵や物語のように奥深いんだね。特に漢字がいくつかの要素の組み合わせで成り立っていて意味まで含まれているっていうのがすごくユニークだよ。男が田んぼで働く様子を表しているなんて、日本人の昔の生活が反映されているんだね。英語のアルファベットにはない、こういう面白さがあって、日本語がますます好きになったよ。最初は子供向けの漢字すら読めなくて本当に大変だったけど、日本の小学生たちが自然に漢字を覚えていくのを見て感心しました。私も一生懸命練習しているけれど、日本の子供たちのように日常生活で使いながら覚えるのが一番だと感じます。彼らの学習法は合理的で、日本人がどうしてこんなに複雑な漢字を日常的に使いこなせるのかが少し分かった気がします。江戸時代から続く寺子屋の教育が現在の漢字教育にまで影響を与えているなんて驚きました。イギリスでは過去の教育が現代のシステムに直接結びついていることはあまりないので、これだけ長い伝統があること自体に驚きを感じます。漢字の教育が文化の一部として受け継がれているのは日本独特の誇るべき伝統ですね。私も漢字を使う国の出身なので、日本語の漢字に対して親近感があります。でも、日本の漢字は中国の漢字とは違って独自の発展を遂げているんですね。特に一つの漢字に複数の読み方があるのが本当に不思議です。中国の漢字はほとんど一つの読み方しかないですからね。日本人が日常生活でこれを自然に使い分けているのを見ると本当に尊敬しますよ。正直、最初は漢字が多すぎて覚えられないんじゃないかと思っていたけど、
球や森みたいに、イメージで覚えられる漢字があると助かりますね。それでは今日はここまでです。皆さんはどう思いましたか？ぜひご意見ご感想をコメント欄で教えてくださいね。通訳不要。雅子さまの英語力が明らかにした国際交流の新たな形。トランプ前大統領の夫人であるメラニア夫人は、かつて迅速な通訳をいただけないと困ります、と述べられました。しかしながら、この発言の直後、通訳を待つ間もなく、事態は解決へと向かいました。一体どんな驚愕な出来事が起こったのでしょうか。早速、最後までご一緒に見てみましょう。2019年5月1日、皇太子殿下が天皇陛下に即位され、新しい元号令和が始まりました。新しい天皇の即位に伴う儀式の後、初めて国民代表と会われた際、天皇陛下は国民への感謝と寄り添うお気持ちを述べられました。しかし、2020年から始まった新型コロナウイルスの影響で、地方訪問などが3年近く制限されました。その間はオンラインを活用して様々な行事に出席したり、離島など遠隔地の皆さんとも交流を続けられました。感染状況が落ち着いてきた2022年秋からは地方訪問を再開し、2024年元日の地震で被災した地域にも訪れ、被災者を励まされました。天皇皇后両陛下は日本の代表として国際社会でも重要な役割を担っています。そのため外国語のスキルは欠かせません。両陛下はイギリスの名門大学であるオックスフォード大学に留学経験があり、優れた英語力を身につけています。天皇陛下は英語だけでなく、フランス語やスペイン語も話せるほど高い語学力をお持ちです。海外からの賓客をもてなし、世界に日本の情報を発信する役割を担う皇室にとって、語学力は本当に重要です。天皇陛下は特に英語が堪能で、イギリス留学の経験も活かされています。さらに、陛下はただ英語が話せるだけでなく、相手への気遣いが素晴らしいのです。2023年7月、横浜市で開催された国際会議では、天皇陛下の英語のスピーチがわかりやすいと話題になりました。陛下は流暢な発音よりも、誰もが理解しやすい話し方を心がけておられるからです。多くの人にメッセージを発信する立場だからこそ、丁寧な話し方を心がけておられるのでしょう。文法もしっかりと理解されており、専門用語なども正確に発音されます。きちんと間を取りながら話す様子は、まさに熟練の英語力を感じさせます。陛下の高い語学力は、学生時代からイギリス人の家庭教師について学ばれたことなどによるものです。しかし、注目すべきは語学力だけではありません。かつて陛下の家庭教師を務めた東京大学名誉教授は、若い頃の陛下に国際会議での講演を依頼した時のことを振り返り、陛下の素晴らしいコミュニケーション能力を語っています。英語での30分間の講演でしたが、教授を驚かせたのは、ただ英語が上手だったというだけでなく、会場にいるすべての人々に目を向け、一人一人に語りかけるような素晴らしい振る舞いだったことです。言葉だけでなく、視線や態度を含めたコミュニケーションの素晴らしさに感銘を受けたといいます。皇后雅子さまも天皇陛下と同様に高い語学力をお持ちです。雅子さまは1963年生まれで、幼少期にモスクワで生活した経験からロシア語を話せ、アメリカでの生活を経て英語も堪能です。ハーバード大学で国際経済を学び、外交官を目指していました。1986年、外務省に入り外交官として活躍されました。雅子さまは英語、ロシア語など6カ国語を話せられます。雅子さまもその語学力を国際的な場できちんと活かされています。フランスのマクロン大統領夫妻が来日した際には英語とフランス語で会話されていました。ブリジット夫人と自然に頬を合わせる様子からも雅子さまの高い語学力と国際的な場での経験が伺えます。2019年10月、天皇皇后両陛下は多くの外国賓客をお迎えされました。その際、デンマークのフレデリック皇太子とメアリー皇太子妃との間で印象的な出来事がありました。
メアリー皇太子妃は皇后雅子さまと親しく頬を寄せ合った後、突然片膝をついてカーテシーをしました。これはヨーロッパの伝統的な敬意を表す挨拶です。雅子さまは温かい笑顔でメアリー皇太子妃を受け止められました。この光景は両陛下とデンマーク皇太子ご夫妻の親密な関係を表すものでした。インターネット上ではこの温かいやりとりに多くの好意的なコメントが寄せられました。このように天皇皇后両陛下は高い語学力と温かいおもてなしで多くの人々との良好な関係を築いておられます。皇后雅子さまの国際的な場での振る舞いは世界中から注目を集めています。ある国際会議では天皇陛下が一人で出席される予定でしたが、雅子さまも一緒に参加されました。記念撮影の時、雅子さまと議長夫人が楽しく話し始め、天皇陛下が微笑みながら席に案内する場面がありました。この様子はインターネットで話題になり、雅子さまが楽しそうに話しているのがすごい、という声が上がりました。2019年、トランプ大統領夫妻が日本を訪問した際、両陛下は通訳なしでお迎えしました。トランプ大統領は驚いたそうです。それまでの天皇皇后両陛下の国際交流にはいつも通訳がいましたが、今回はいなかったのです。トランプ大統領は安倍首相とゴルフをした際、安倍首相には通訳がいたことを知っていました。安倍首相は英語をある程度話せますが、重要な会談では通訳をつけるのが普通です。また、トランプ大統領はインタビューで、安倍首相夫人がハローさえ言わなかったと述べていました。昭恵さんは英語が堪能なはずなのにです。トランプ大統領の発言からは、彼がコミュニケーションにとてもこだわっていることがわかります。だからこそ、通訳なしで両陛下と会ったことが、彼に強い印象を与えたのでしょう。こんなに流暢に英語でお話になるとは、と、トランプ大統領は両陛下の英語力に驚いたそうです。天皇陛下はオックスフォード大学での留学経験やアメリカの友人宅を訪問した経験などを話されました。雅子さまがハーバード大学卒業のことも伝えました。トランプ大統領は興味深く聞いていたそうです。その後、雅子さまはメラニア夫人と話し始めました。雅子さまはメラニア夫人の英語に少し硬さを感じ取りました。メラニア夫人は英語が母国語ではないため、英語で話すことに不安を感じていたのです。雅子さまはその気持ちにすぐに気づきました。そして優しい笑顔で、一番話しやすい言語は何ですか?と尋ねました。メラニア夫人は驚き、感動した表情で、ドイツ語と答えました。雅子さまはすぐにドイツ語で話し始め、メラニア夫人はリラックスして会話が弾みました。その後、両陛下とトランプ大統領夫妻の交流は、とても親しい雰囲気になりました。特に、雅子さまとメラニア夫人の方を合わせる、チークキスが印象的でした。ヨーロッパでは一般的な挨拶ですが、アメリカではあまり見られません。雅子さまは、メラニア夫人のスロベニア出身という文化的背景を理解し、親しみを込めて挨拶されたのです。雅子さまのご活躍は他にもあります。2024年、イギリスを訪問された際、バッキンガム宮殿での面会後、チャールズ国王夫妻と話し足りない様子で、しばらく言葉を交わされました。なんと、国王夫妻は、雅子さまと、チークキスを交わしたのです。これはイギリスでは、非常に親しい間柄でなければ行われない、とても異例のことです。この出来事は、両国の友好関係を、さらに深めるものとなりました。天皇陛下とチャールズ国王は、1983年の留学時代からの付き合いで、長年の親交が再確認されました。イギリスメディアは、雅子さまとキャサリン王妃の交流を親友のようと報じました。雅子さまの気遣いは、海外だけではありません。2023年、北海道を訪問された際、全国豊かな海と食の祭典に出席されました。その席で、緊張して作文の朗読がうまくできなかった小学3年生の女の子に、雅子さまは優しく声をかけて励まされました。雅子さまは女の子の緊張をほぐすように、作文の内容について話を聞きました。
周りの大人たちも温かい気持ちになったそうです。また、2023年、岩手県で開かれた全国植樹祭では、台風接近による強風の中、式典が行われました。雅子さまが席に着こうとした時、強い風が吹き、近くの飾り花瓶から花が飛んできました。しかし、雅子さまの目の前で花は止まったのです。まるで奇跡のような出来事でした。これらのエピソードは、雅子さまの温かい人柄と、周囲への細やかな配慮を示しています。高い語学力に加え、相手への深い理解と、共感に基づいた雅子さまの行動は、多くの人々に感動と好印象を与え続けています。雅子さまのこの人柄は、日本だけでなく、世界中で話題になりました。ある外国の人は、雅子さまは素晴らしい。まさに理想の姿です。日本人は思いやり深いと言われますが、トップがこんなに優しいのなら、その精神は受け継がれていくでしょう。とコメントしました。また、外国人に話せることも大切ですが、誰でも理解しやすいように話すことを心がけているのは素晴らしいです。日本語で話すときもとても聞きやすいですね。という声もありました。愛子さまがイギリスに留学されたことにも触れ、ご両親が学ばれた土地での経験は何にも代え難いものになったでしょう。という感想もありました。天皇皇后両陛下は国際的な場でも通訳なしで話す機会が増えています。両陛下の高い語学力のおかげで、世界の距離が縮まっていると言えるでしょう。天皇皇后両陛下の素晴らしいコミュニケーションと他者を思いやる優しい心遣いは私たちも見習いたいものです。国民のために責務を全うしていただいている両陛下を日本人として誇りに思います。本日の動画は以上になります。皆さんはどう思いましたか？ぜひご意見ご感想をコメント欄で教えてくださいね。
大したことのない日本のはずが到着したら、全く違う。経験してみないとわからないことは多いものですが、日本がどれほど快適な国であるかをご存知でしょうか。チェコの旅行会社女性役員があまり関心のなかった日本へいやいや来てみて日本に釘付けとなりました。遠く離れたヨーロッパから見た日本は東にある小さな国です。ところが視察に来てみた日本での経験が最高に素晴らしかったので日本の虜となっていました。一体どんな驚愕の出来事が起こったのでしょうか。早速最後までご一緒に見てみましょう。私の名前はアドリアナ。45歳でチェコの旅行会社の女性役員をしています。今回は私が日本の素晴らしさを実感した驚きの出来事の話です。私が勤める旅行会社で新たにアジア旅行のプランを企画することになりました。それゆえ役員一同が集まって意見交換をすることになりました。ある女性社員はアジアが急速に成長しているので特に日本をツアーの目玉として取り込むべきだと言います。彼女は日本の文化や観光資源の豊富さを力説する中、他の役員も日本に関心を示しているのです。それでも私は特に日本を選ぶ必要があるのかと疑問に思っていたのです。経済的には中国が優位で、文化の発展といえば韓国です。そんな中で日本を選ぶことに何の意味があるのだろうと思うばかりです。そう思っていたせいか私は思わず中国と韓国で十分だと思うと発言していました。というのも私はアジア、特に日本については強い抵抗感がありました。私は今の仕事を始めたての若い頃日本企業と取引をする重要な役割を任されていました。その交渉の場で私は文化の違いに戸惑いを感じ、かなりのストレスを抱えた経験がありました。大したことではないと言われればそれまでですが、私はそれ以来日本に対して苦手意識を感じていました。さらには最近の円安傾向で経済成長が停滞していると聞きます。そんな状況だと特に日本を選ぶ必要はないと考えていました。それでも最終的にはその女性社員の強い推しで中国や韓国の後に日本を視察することが決定しました。私は決まったことは仕方がないと諦め半分でしたが、結局この体験は私の価値観を大きく変えたのです。最初に北京に到着するとまず目に入ったものが現代的な街並みでした。空港から見る高層ビルや綺麗に整備された新しい道路は私が想像する以上のものだったのです。市内に入ればさらに次々と巨大なビルが建設され、ショッピングモールやオフィスビルが立ち並んでいます。街には多くの人が集まり活気に満ちて、発展した都市の雰囲気が漂っています。ここが大陸中国の首都なのかと、さすがに素晴らしく感じたのです。しかしそんな街並みに興奮していたのもつかの間、私たちは思わぬ問題に直面しました。北京から少し離れたエリアに移動して、公衆トイレを覗いてみると、その状態に驚愕しました。北京の空港での清潔さは何だったのかと思うほど、公衆トイレでは汚れが目立ち異臭が激しかったのです。本当に使えるトイレなのかと一瞬考えてしまうほどで、役員数人はとても無理な様子でした。こんな風に都市の一部では、公衆トイレの状態は、決して良いとは言えません。洋式トイレはまだまだ少なく整備の整っていない場所も、多いとガイドの方に聞いてはいました。しかしここまでだとは考えてもいませんでした。それだけならまだしも、さらに衝撃を受けたのは、食事の時のことでした。北京のレストランでの食事は、視察では特に重要なので、多くの人が日常的に利用する食堂に入ったのです。私たちはそこで本場の中華料理をいただけるものと思っていました。店内に入ると店員の対応はなぜか雑で、少々不安になりながらも料理を注文しました。運ばれてきた料理はごく普通の美味しそうな北京ダックなどでした。私は丁寧に盛られている北京ダックを一口、口に入れてみました。すると油の匂いが結構強かったので、油の品質を疑ってしまいました。役員の一人はこの油は何度も使われているのね。
と話していましたし、全員がそう思っていました。以前ガイドの方が食用油の運搬方法や衛生に関して問題視されたことがあると聞き驚きました。このように北京での視察は近代的な街の風景とは裏腹に、やはり現実的な問題も解決されてはいないのでした。国自体は近代化が進み便利になっていますが、観光客としてはそんな街並みの中の不具合さが目立つのです。特に衛生状態の問題が解決されなければ、やはり観光する価値が下がってしまいます。北京ではそのような状況でしたが、視察を終えて、私たちは次の目的地のソウルに向かいました。ソウルに降り立つと空港内の整えられた雰囲気と清潔さがすぐに目に入りました。また空港からソウルの街中に入る時にもとても近代的で華やかなネオンが気持ちを高ぶらせてくれました。私たちは一度ここでなら観光客を楽しませてくれる場所だと考えました。韓国では K-POP や韓国ドラマが世界的に人気があり、最先端の技術や文化に触れることもできます。街中を歩く若者たちの活気に満ちたエネルギーに触れれば、誰もが力がみなぎってきます。しかし街を歩くと路地裏の少し暗い雰囲気が気になり、無造作に置かれたゴミ袋も多かったのです。さらに歩いていくと地下鉄に乗車した際に混雑した、車内で財布をすられたという観光客と遭遇しました。その観光客は慌てて車掌に助けを求めています。ソウルの混雑した観光地ではスリや置き引きの被害が多いと聞いていたので、私は思わず唖然としました。目の前でこのような光景を目にすると、やはり当然ながら警戒心も高まります。さらには観光地で見かける商店の中には、不当に料金を要求される店もあり、観光客は困っているのでした。その上タクシーも正規ではないものが含まれているようで見分けがつかない状態です。私たちはごく普通のタクシーに乗ったつもりでしたが、メーターを使わず、法外な料金を請求される始末でした。運転手の態度も横柄で何度も急ブレーキをかけられ、大変不安な思いをしたのです。観光客にとって現地のタクシーは移動手段であるのに、このようなトラブルは信用をなくしてしまいます。観光するにあたって大切な衛生面や移動でのトラブルは重大な欠点となります。私は中国と韓国の体験が観光としての日本への期待値を下げていると思いつつ日本へと向かったのです。羽田空港に降り立った私たちはまず最初に驚くほど清潔な空港設備に迎えられたのでした。北京やソウルの空港も整っていたのですが、羽田空港はそのレベルをはるかに超えた空間でした。特に印象的なのは空港内のトイレで、まるで高級ホテルのような場所となっていました。ウォシュレット機能のついた便座や手洗い場の清潔さ、どこを見てもしっかりと掃除が行き渡っています。中国や韓国の視察でトイレの不便さで困っていた私たちはこの快適なトイレは大変衝撃的だったのです。私は思わず、ここが日本なのねとつぶやきました。これまで訪れた国とは明らかに違って一線を画していたのです。またよく見ているとそのサービスも行き届いたものがあるようです。ターミナルの案内や車椅子にベビーカーの貸し出し、障害者にはコミュニケーション支援が受けられます。また空港から都内への移動では電車を利用しましたが、さらに感動する出来事がありました。駅での案内表示には、英語や中国語、韓国語までも表示がされています。そんな細かなところまで外国人観光客への配慮がなされているとは思いませんでした。また電車の到着時間が時刻表とぴったりなのにも驚かされました。チェコはもちろんのこと北京やソウルでも多少の遅れや混乱があって当たり前です。ところが日本では予定時間ぴったりに電車が来るなんて、なんという正確さなのでしょう。そういえば聞いたところによると日本人は、几帳面とか、時間にうるさいと言われているようです。数年前に日本人の時間感覚が海外で話題となったことがあります。それは電車が20秒早く発車したことを、鉄道会社が謝罪したことだったのです。つくばエクスプレスの1列車が定刻よりも20秒早く出発したことをホームページで謝罪したというのです。海外のメディアは
運休や遅延でもないのに、他国ではありえない、と驚きをもって報じたということでした。このニュースに日本の鉄道会社はニューヨークの乗客が、決して聞くことができない謝罪をした。史上で最も過剰に反省された20秒だったのでは、という反応があったということです。何しろ日本の遅延というのは1分以上だそうで、海外ではその基準が緩いと言われています。ニューヨークでは5分以上、イギリスでは10分以上にならないと遅延とはみなされないのです。遅延にはその国で違っているのですが、やはり日本は世界で一番時間に厳しいと思われます。また日本の電車内の環境ですが、騒音も少なく清潔なので、快適そのものだと言えます。利用客も静かに乗車していて、秩序も保たれています。電車の移動中でも車内アナウンスが大変丁寧で、英語でも案内されています。とてもわかりやすく説明されるので、乗りたい路線にも迷うことなく乗車できます。それは観光客にとっても、スムーズに移動ができ不安もありません。ここまでの体験で私たちは、日本の交通の利便性と、利用者への配慮の深さを、しみじみと感じたのでした。まだ日本へ着いて、数時間で大した体験はしていませんが、なぜか日本へ来る前の嫌悪感が消えていたのです。それよりも、逆に次は何だろうという興味が芽生え始めていました。私たちは一旦ホテルに荷物を置いて、東京の雰囲気を感じるために散策することになりました。みんなで歩いていくとそこは高層ビルが立ち並んだ中に、古い建物も点在していました。歩道を見てみると平然と自転車や植え込みがあって、何とも言えず落ち着いた空気感がありました。そのまま歩みを進めていくと目についたのは自動販売機の多さでした。街の至るところには自動販売機があり、街の一部として自然と溶け込んでいました。一見同じような商品に見えたのですが、よく見てみると、大変種類が豊富で見ているだけで楽しくなります。コーヒーや炭酸飲料、お茶などに加えて、健康食品や温かいスープまであります。ただ日本では自動販売機は、アメリカやヨーロッパよりも少ないのだそうです。海外では、防犯対策が施せる場所に設置されているため、あまり目立たないようです。実は一つの自動販売機で、温かいものと冷たいものを同時に売っているのは日本だけだそうです。狭いスペースを有効活用しもったいないを心がける日本人の特性なのかもしれません。また他の自動販売機ではスナック菓子やアイスや日用品まで売られ欲しいと思ったものが容易に手に入ります。こんなに品目の多い自販機は見たことがなく、みんなで写真を撮ったほどです。私はせっかく日本へ来たので、ホットコーヒーを購入してみました。温かさが本当にちょうどよく缶もすっぽりと手に収まるサイズで感動させられました。また海外では自販機が壊されることも多いので、日本では壊されずに保たれていることが驚きでした。これはやはり治安の良さを証明していることなのだと思いました。東京の安全で整備された環境を見ても、公共スペースの質の高さをしっかりと実感したのです。先ほど購入したホットコーヒーを飲みながら、海外にはない日本の生活文化に魅了されていました。今回の視察では中国や韓国で何かしら問題点があり、やはりアジアの地域ではとがっかりもしました。しかし日本では視察に回る地域はどこも期待以上の新しい発見があり収穫も多かったのです。初めて訪れる国にここまで安心感を持てるのだな、としみじみと語っていたのが印象的でした。日本での細やかな配慮と公共施設の利用者の際立ったマナーの良さに安心感を覚えたのでした。はじめは日本なんてと思っていた私もいつの間にか日本がとっておきの国となっていました。こうして私たちはチェコに帰国してすぐに新しいアジアツアーの企画に取り掛かったのです。日本での経験で私たちは観光客が何を求めているのかを細かく考えました。良い観光を実現するためのおもてなしの心を求めることが大切だと改めて感じました。公共交通機関の時刻の正確さや清潔で利用しやすい施設、丁寧で親切な対応はまさにおもてなしの心です。観光客をもてなす心で体験できるツアーは観光客に
とっても大変有意義な価値のあるものとなります。私たちは新しいツアーの中心を日本にすることに決めました。ただ観光地を巡るだけでなく、日本の文化や日常に触れてもらうために体験型のプランを考えました。日本で地元の人に協力を依頼して、食文化や工芸品作りを体験できるプランを取り入れてみました。こういった要素を組み込めば観光客は日本の魅力を感じ、また快適さや安心感も得られると確信しました。実は今回の視察の後帰国をしてから日本の文化や習慣について調べてみたのです。すると外国人観光客から驚かれていたのは、やはり電車の到着時間が定刻通りであることです。海外では予定よりも遅れている、時間通りに動かない、などということはよくあることです。それゆえ時間通りに運行することは、外国人観光客には当たり前ではなく高い利便性を感じることになります。また日本ではマナーが良くてサービス精神が高いことが挙げられます。例えば混雑している店ではきちんと一列になって、並ぶことや公共の場では静かにできるところです。多くの日本人は周囲のことを考えているので、迷惑をかけることを常に意識しています。さらに日本ではチップの習慣がありませんが十分なサービスを受けられるため、サービス精神は高いのです。その上公衆トイレが清潔で綺麗ということもよく知られていますね。汚くては入れないとか、故障していて使用できないということはまずありません。日本では公共物を丁寧に扱うことは当たり前ですが、海外ではそうではありません。故障をしていたり、清潔さに欠けるトイレは多くあるのです。日本人の清潔感は世界でもずば抜けていて会社を通してきちんと管理されていることも関係しているようです。また現在円安の状況が続いていて、外国人観光客にとって良いタイミングで買い物ができます。アジア圏からの観光客にとって円安の影響はないものの、日本の食文化に興味があるので旅行者は多いようです。日本で日用品や家電といった品質の高いものを手軽な価格で購入できる利点もあります。やはり日本製のものは世界的に人気があるので、特定の製品を探すために来日することもあるそうです。食文化といえば、和食は2013年にユネスコ無形文化遺産に登録されています。日本食は伝統的な社会的習慣として受け継がれていると評価されたのでしょう。さて新しいツアープランの発表の日を迎えましたが、それが大変嬉しい悲鳴を上げることとなりました。予想をはるかに超えた反響があり発表からわずか数日で予約は満席となったのです。また実際にツアーに参加し日本の良さを体験できた人からの評判が非常に高くさらに拍車をかけました。清潔さや安心感はもちろん、日本人の温かいもてなしに感激し魅了された旅行者が多くいたのです。企画に携わり最高のプランを考え抜いた私たちにとって、それは最も嬉しい結果だったのです。日本での視察で私たちが経験し感じたことが、正しく旅行者に伝わっていた証となりました。ツアー開始から半年経っても口コミで人気は広まり、私たちの旅行会社の大きな転機となっていったのです。何しろそれまでは、ヨーロッパやアメリカを軸に事業を展開していました。ところが新しく日本を主軸としたツアーが看板商品となったのです。世界を見ていく仕事であるのに私自身偏見や固定観念によって視野が狭くなっていました。私は今までの自分を反省しつつも、これからは多くの人に格別な旅行の提供を目指していきたいと思いました。アドリアナさんはチェコから遠く離れた日本を実際に体験してみて、その良さに魅了されたようですね。チェコと日本で文化や習慣など多くの違いがありますが、日本人の生真面目と言える人柄に惹かれたのでしょう。世界ではまだまだたくさんの驚きの国があるはずですが、日本の良さも海外にもっと知られるべきです。そして日本のサービス精神であるおもてなしが世界に浸透し、お互いを思う気持ちを持ちたいものです。皆さんはどのように思われましたか？ぜひご意見ご感想をコメント欄で教えてくださいね。